皆様いつも動画を見てくださってありがとうございます。いろいろありまして、チャンネル名がゆりこ様の育児日記に、変わりまして、私の、まあ、初心者の奮闘する育児だったり、育児の様子だったり、まあ、育児に関するお話だったり、なんか経験したことだったり、そういうのを伝えるチャンネルに方向性が変わりました。今もね、こう応援してくださる皆様のおかげで本当に活動を続けられていますし、忙しい中でも、まあ、動画を投稿しようってすごい皆さんに見ていただけたらなと思うし、あと自分自身も皆さんのいろんなアドバイスとかで本当に勉強になっているので、まあ、そういうことも含めてもう本当に皆さんには感謝感謝感謝の気持ちでいっぱいです。ありがとうございます。まあ、それでですね、まあ、今回の動画なんですけども、私、もう本当に4年前とかですかねに配信を始めたんですね。もともと YouTube やってて、 TikTok、YouTube やってたんですけど、配信っていうのをあまりやったことがなくて、でそのアプリのミルダムっていうアプリに、まあ、多分企業さんからいろいろやってみないっていうので誘っていただいて、それがきっかけで始めたんですけども、最初はね夫婦で配信をしてたんですけど、まあ、自分自身で、まあ、一人で配信頑張ってみたいなって思って、まあ、一人のアカウント作って自分でゲーム配信やったりとか、まあ、顔出しでイベント出たりとか本当に頑張らせていただいたんですね。でその配信アプリが2024年9月1日をもってサービスが終了になってしまうんですよ。はい、この撮ってる現在はそこのアプリで編集、 YouTube の編集をして、知ってる人しか知らない枠みたいな感じで、もうわざわざね本当に飛んできてくださる、本当にごくわずかな本当にお世話になってるリスナーさんしかいらっしゃらなかったので、まあね、見てない方の方が多分多いと思うんですけども、まあそういう枠で結構好きだったんですよ。まあ、自分はただ編集に集中してるけど、ただ配信をつけていて、まあ、リスナーさん同士がただ会話するとか、私も全然コメント見ずにいられる、なんかそういう場だったんですごい好きだったんですけど、まあ、その場所がなくなるっていうことで、YouTube ね、この動画見てくださってる方はなんかそんなに関係ないのかなっていうお話かもしれないんですけども、本当に自分の中ではすごい寂しさがありまして、というのもやっぱり4年前ぐらいに配信を始めて、初めてリスナーさんとなんか会話をするっていうのが、まあ、配信なのでね、まあ、今この時間にいつも動画とかを見てくださってる方たちとリアルタイムでやり取りができるっていうことに自分自身もすごい感動したし、ファンの方と近く感じられたんですよね。やっぱコメントもいただけてすごく嬉しいんですけど、コメントだとまたちょっと違って、リアルなその同じ時間共有ね、時間を共有して今お話ししてる、帰ってくるっていうこのラリーができる配信がすごくね、ファンの方をね近くで感じれて嬉しかったんですよ。でそこでやっぱイベントとか、まあ、ランキングですよね、まあ、ギフトをいただいて、他の方とライバーさんと競ったりとか、それで優勝してモデルやらせてもらったりとか、なんか商品いただいたりとか、本当に素晴らしい経験を皆さんのおかげでさせていただいて、あと悔しい思いもいっぱいあったし、こうリスナーさんとのトラブルがあったりするんですよね。いろいろ嫉妬だったりとか、ちょっと意地悪されたりとかしまして、そこの本当にこの4年前に出会ったこのメンバーの人たちは結構今の配信のモデレーターさんだったりサポートしてくださってる本当に方たちがいるので、本当にその今この子さんといいますか、お世話になった方たちのとの最初のこの出会いの場だった、思い出の場がこうなくなってしまうっていうことが寂しいなってすごい思って、その思いをちょっと動画に撮りたいなと思いました。皆さん今見てくださってる方たちは TikTok のライブとかって来てくださってるのか分からないんですけども、
ぜひよかったら、来ていただいてコメントとかしてリアルに皆さんとのやり取りをできたらなと思うんですけど、本当に同説とかね、そのアプリを始めたばっかりは同説5とか6とか中で配信始めたので、本当にずっと今もいてくださっているのは本当にすごいことだなと改めて思うし、だいたい配信ってリスナーさんって 2,3 ヶ月でもう総入れ替わりっていうのがライバーさんの中ではあるんですよ。もうずっと同じリスナーさんを配信にはいない。やっぱリスナーさん自身も家庭環境も変わるし、お仕事忙しくなったり、まあ、彼氏彼女ができたりとか、周りのなんか、まあ、飽きたりとか好きじゃなくなったりとか、なんかそういうのがやっぱあるんですね。まあ、自分自身ももちろんそうなんですけど、その中で 2,3 ヶ月で入れ替わったらいいっていう中で4年間もずっといてくださってるファンの方たちもいますし、まあ本当に多分もうそこまで来るとなんで好きな、なんで言うのか分かんないんですけど、常に自分はやっぱ新規さんを求めて、やっぱその 2,3 ヶ月で入れ替わるの分かってるから、今ここで楽しく喋ってる人たちが 2,3 ヶ月にはここにはいないって思ってるから、自分の中では。なのでこう常に新規さんと喋りたい、新しい方と出会って新しくいろんなことを喋って自分も知ってほしいっていうのがあるので、結構配信では焦りがあるんですけど、そうやっても4年間もずっとリスナーしてくれ、ずっとそばにいてくれてる、同じように今この新しく出会ったリスナーさんが4年間もずっといるって、7歳4歳になるまでずっとそばにいてくれるかもしれないので、そういう人たちがどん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 増えていったらさ、すごく自分も嬉しいなと思うので、まあ、これからも配信頑張っていきたいと思ってるんですけども、まあそのね、その人たちとの今お世話になってる方たちの始まりの場、自分が配信を頑張ってきた、いろんな思い出が詰まった場所がなくなってしまうっていうことがすごく寂しいなと。やっぱりなんだろう、どこもそうですけど、思い出の場所だったりとか、施設での遊び場だったりとか、公園とかテーマパークとかもやっぱなくなるってなると悲しいですよね。まあ、なくなってから悲しんでも遅いと思うんですけど、押しを押せる時に押せみたいな感じで。なのでこちらの動画で何を伝えたいかというと、そのミルダムっていう配信場所を作ってくれた関係する方たち、本当にありがとうございました。そしてお疲れ様でした。本当に作ってくれてありがとう。ということで、ミルダムの、配信来てくださった全ての方々、本当にありがとうございました。楽しかったね。いろんな思いをさせてもらいました。ありがとう。嬉しいですが、また新たな思い出を皆さんと作っていけたらと思いますので、よかったら私の活動よろしくお願いします。